コツの趣味部屋へようこそ。今回もねフィギュア紹介していきたいと思います。今回ご紹介するのはこちら、はい、 POP シリーズですね。ワンピース、はい、そちらのゾロ十郎、はい、こちらをね、開封して、ご紹介していきたいと思います。では早速開封していきましょう。はい、一応ね箱から立ちました。白い紙に薄紙に包まれた状態ですね。はい、これ破っていきましょう。はい、ドドンとね、はい、薄紙から出しました。いやかっこいいな、ゾロかっこいいですね。うわかっこいい、いやかっこいい。はい、ということでね、では早速ねブリスターの状態持っていきましょう。はい、ブリスターの状態ですね。はい、結構緩衝材が入ってますね、うん、はい、ではね早速開封してね組み立てちゃいたいと思います。一応ねブリスターから取り出しました。で台座がねちょっと変わってるんでこちらを見ていただきたいと思います。はい、かなり奇抜な台座ですよね、デザインが。まあ和テイストな感じで、で多分刀で切った感じのデザインにしたいでしょうね。はい、こうずれてますね。はい、で肝心のフィギュアの方ですね、はい、こちらです。はい、かなりすっごい出来ですね、相変わらず。いやもうこのね塗装がすごい、グラデーションとかがねめちゃくちゃ、シャドウも吹かれてるし、グラデーションのこういう感じね、細かい感じ、こう緑からこう白にね移る感じとかすごいですね。で着物のこれもね羽織もすごいいい感じにたなびいてる、躍動感がありますね。いや素晴らしいね。はい、で肝心の顔、はい、かなりね目を細めて睨んでいる感じになってますね。俺は楽しむ時間なんてねえんだよ。うん、で曲げね、曲げ、で髪はねツンツンヘアなんでかなり鋭く尖ってます。痛いですね。すっげえかっこいい。うん、いいね。素晴らしい。はい、ではね台座に取り付けて早速ね一回転させてみたいと思います。
ということでね、今回はこちらゾロ十郎ですね、はい、こちらをご紹介させていただきました。いやーかっこいいね、めっちゃかっこいいわ。はい、まあ、皆さんもねぜひ機会があれば購入してみてください。はい、いやかっこいい。はい、ということで今回は POP からゾロ十郎、こちらもね開封してお届けしました。はい、ぜひねよろしければチャンネル登録、またコメントねよろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。